美容師の仕事をしてると休憩時間が短かったりっていうのでね、ルースとはちゃんとその辺はさせてもらってるんですけど、休憩時間が短かったりとか、ご飯がなかなか食べれないタイミングっていうのが多かったりするんで、コンビニで買えちゃう安くて手軽でうまい、この3点を兼ね揃えたご飯を紹介していきたいと思います。今回はファミリーマートに絞って買ってきました。洗わずそのまま食べれるキャベツミックス、ポテトチップス、濃いめのり塩、和風ドレッシング、25円、シャカシャカポテト、いただきます。うまっ。安さは9点で、お手軽さは7点で、7点、はい、美味しさ7点で、では、美味しい、美味しいですか、美味しい。で、先ほどは、はい、まあ、ダイエットをしたい方に特に向けたものだったんですけど、うんうんうん、まあ、やっぱ美容師さんって結構疲れるし体力仕事だし、やっぱ肉食いたいみたいな。あー、結構がっつり行きたいのは確かにあるかも。あると思います。はい、なんで次は肉あります。ほう、肉好きにはたまらないやつ、はい、では2つ目の、ご飯の1品目はこちら、ファミチキ。ファミチキもうそのまま食べよう。そのまま食べるのが一番手軽やわ。180円、はい、まあ、ファミマと言ったらファミチキね、感じですね。もうファミマ行ったら買わなしゃあないみたいなとこありますもんね、はい。ファミチキで結構知ってる人は知ってると思うんですけど、うんうん、ファミチキと一緒にこれ食べると美味しいよっていうのを、まあ、ファミチキ公式側が出してる商品があります。へえ、それがこちら、ふわふわファミチキバンズタルタルソース、おー、88円です。なるほど。これはちょっと本当はタルタルソースないやつの方が良かったんですけど、はいはい、これしかちょっと売ってなかったんで今回はこれで。タルタルソース付きってこと？ついてます。まだ、あ、ついてるのも多分おいしいと思います。確かに美味しそう。これにファミチキを挟んで食べてねっていうのが、うん、まあ、公式のタルタルですね。オンリー？違います。お、違うんや。これにまだあと88円税込み、めっちゃ安い。そうなんです。これだけでもうまそうや。あと2品あります。お、またさっきも出ましたがお母さん食堂から、お母さん食堂大活躍だったな。こだわりマヨネーズの卵サラダ、おお、絶対うまいやつやん。これが127円です。127円、はい、これを合わせちゃうってことね。で最後、うん、これもお母さん食堂です。お、洗わずそのまま食べれるレタスミックスサラダ、138円。野菜食わせるね。やっぱり健康にも若干確かに気を使ってほしいっていうところが大事大事。まあ野菜は結構入れていこうかなっていうのがあります。めっちゃいいと思います。では作っていきましょう。はい、まずじゃあファミチキバンズ開けたらいいですか。そうです。これはもう見たら分かると思うんですけど、そのままでもうファミチキバンズ開けてもらって、はい、まあ普通に挟むってことですよね。そうです。あ、うまい、トリトリソース入ってる。ここにファミチキオープン。ファミチキオープンです。お、油切ってね。ファミチキオープンからのこれ挟んで食べたり。じゃあここか。ここですよ。これですか。ファミチキ乗ってない方に、乗ってない方にこれを入れんねん。はい、まあ、順番が逆でもよかったかもしれない。さっきやったんやね。これはまあお好みなんですけど、入れたら入れただけうまいです。ちょっとこれ両方に挟みたい。じゃあ一旦ファミチキどけますね。一旦ちょっとファミチキどけますわ。じゃあまず卵サラダをやっぱかけます。はい、よいしょ。こっちにもね、こっちにも卵サラダいきましょう。かけますね。ちょっと全部使ったろうかな思って。絶対美味しいやつやんこれ。こういうのね、ちゃんとやっぱ片付けないね。よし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 、お
んなもんでしょうか。はい、完璧です。サラダ、サラダ入れます。サラダ入れます。これでもサラダは全部乗らんよね。そうですね、サラダ適量で。なんかガチのハンバーガー作ってるみたい。ペリカ自分で食べるし。はい、適量こんくらい OK です。で最後にさっき戻したバミチキをドーンと置きまして重ねます。おお、やばない。ちょっとサラダ入れすぎた。いや、まあ、こんな感じで出来上がりましたので、はい、いただきます。お願いします。間違いないですから。最強。めちゃめちゃうまい。これめっちゃうまい。まあ、ファミチキ単体で食べてももちろんうまいですけど、ちょっとやっぱファミチキとかコンビニのチキン系ってあの油ぎっしゅ感がすごいじゃないですか。でもレタスとか卵サラダ入ってることによってその辺のがっつりした油感っていうのも何ていうんですかね、ちょっと緩和させつつ、しかも味をしっかり引き出してくれる。これはもう組み合わせ的にうまくないわけがないっていう感じですよね。マジでうまい。組み合わせが最強ですね。で例えば、うん、ファミチキとパンそれぞれ買って、うん、それぞれで食べるよりも美味しいですか。絶対うまい。絶対うまい。なんか最近結構こっちの事務所側のメンバー一緒にランチ行ったりするときあるんですけど、はい、めっちゃハンバーガー行くんですよ。先週か先々週か忘れたけど、もう週3平日全部ハンバーガーみたいな日やったんで、もうこれでいいかもしれない。なんかハンバーガー食べたいなっていう時はもうこれでいいと。美味しいな。それでは採点の方でお願いします。何からでしたっけ。まず安さ、まず安さからですね。もう一度はい、使用すると、ファミチキが180円、うん、で、マヨ卵サラダが127円、うん、ファミチキバーガー、あ、ファミチキバンズが88円、うん、でレタスミックスが138円です。500円ぐらい。はい、500円ぐらいで。でもあの満足感。なるほどね。得点は7点で。おお、そうっすね。やっぱめっちゃまあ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 安いっすよ。安い、めっちゃ安いけど一発目の200円にはかなわん。そりゃそうっすね。うん、まあ、でも500円ワンコインでいけるんでね。ワンコインでいけるんで十分安いんですけど、7点っていうことでさせていただきました。はいはい、それでは次、手軽さ。手軽さ5点。あー、5点で。結構低いですね。結構めんどくさかったかな。いや、なんか確かに、まあ、肯定的に仕方ないところはあると思うんですけど、開けて結構ポロポロ落ちちゃったりとかっていうのもあったんで、手軽かどうかって言われると5点で。結構辛口ですね。そらもう本気でいきますよ。まあ、嘘はつかないです、ね。はい、嘘はつかないです。はい、了解です。5点です。はい、では最後、はい、美味しさ。美味しさ、はい、美味しさ。うわー、この後も楽しみやしな。この後も楽しみやからな。9点で。おお、うまかった。めっちゃうまかった。多分ほぼ10点の9点ですよね。うん、なんかその次のやつへの期待も込めて9点。なるほど、もうほぼマックスぐらいです。 9.9 ぐらい。 9.9 で点9はちょっと切り捨てさせてもらいました。なるほど。うん、でもマジで某バーガー屋さんとかで食べるとか、まあまあまあもちろん美味しいです、美味しいんですけど、なんか
ちょっとその工程とかも自分で作ったりしてるから余計に美味しさ増してるみたいなところはちょっと感じたかな。うん、美味しい、ほんまに美味しかった。もうだって全部食べてもらった9点です。高得点出ました。超高得点取れます。これちょっとでもいろんな企画あったけど楽しいな。楽しいですよね。楽しい。声を変え